皆さんこんにちは。ようこそ。でスピカエディファイヤー MP2460 の充電方法をお見せします。それはこのように見えるということは、つまりこのような状況であることを示しています。まずアダプターを電源に接続します。そして背面にはポートがありますので、それをお見せします。逆側にはマイクロ USB ポートがあります。それではマイクロ USB ケーブルをこのポートに接続します。そしてこの LED ライトで充電中であることが確認できます。またこのスピーカーをオンにすることもできます。そしてこの LED ライトで確認できます。以上です。このビデオをご覧いただきありがとうございます。役に立ったと思ったらチャンネル登録とビデオにいいねをお願いします。それは